これね、今正面に見えてきた船なのか。最近ね、あのオリンピックの屋形船ね、清洲橋なのだ、綺麗な橋なのだ。先日もちょっとね、船に乗って隅田川の夜景なんぞを撮ったので、まあどうかなとは思ったんだけど、昼だしこの間とは全く違う様相のものが撮れる。お、これね、なんだっけな、龍馬号かな、なんとか号って言うんだよ。あ、名前ついてんだこの、これ。まあそれはいいや。でね、これはね、これは岩田さん、日野さん、まあいいやね、そらね。で、今日はちょっとね、違う洋風雰囲気が撮れそうだっていう話を聞いたんで、まあ、あの船長の田中さん、花水木って船なんだけど、花水木の船長の田中さんが、たまには船でも乗るかいって言うんで、お、ちょっと乗ってみようかな、ちょっと動画も撮ってみよう。あ、また手が入っちゃったよ。最近さ、カメラ新しくしてさ、カメラっていうか、カメラっていうのか、新しくして、もうこの間もその前も手がバンバン入ってたよね。まあいいや、そこら辺は素人なんで多めに見てください。これね、うなぎが入ってきます。うなぎが万年橋、これ夜は綺麗な橋なんだよね。で、まあさっきも撮りすぎだね、清洲橋でね、45分のクルーズだっていうから、さあどうしようか、45分ずっと撮り続けるか、飽きるか、飽きたらやめるか、まあそんな感じで、途中から始めたからだけど、出港はね、さっき始まって出港したばっかのところから撮ってるから、昔の隅田川橋のたもと、昔の、旧読売新聞社前あたり、昔さ、あんなとこに船着き場あったかね、なんかだんだん船着き場も増えてきてるみたいで、なんかいいことじゃないかなと思います。で、この間のね、動画は昔のアンドロイドで撮ったけど、今日はね、11 Pro ですからね、手ぶれもだいぶ軽減できて、しかも画像も良いと、いい感じの映像が撮れるんじゃないかなと勝手に思ってますけど、わかる？桜、実はね、今日のルートはね、結構ね、桜がね、川っぺりの桜がね、多そうなのよ。あの隅田川とか、隅田川から入る内部河川は結構ほら、小名木川も千代堀川も大横川も桜が多いでしょ。だからね、そこら辺をちょいと撮ってくれるらしいんで、結構いいもの撮れるかもな、そうでもないかもな、わかんないけど。おー、見えてきた見えてきた。あ、また手入っちゃった。ダメだ、どうしたら手入んないかな。よいしょ、綺麗な桜、ずっと小名木川沿いに桜がつながってます。綺麗です。今年はさ、まあコロナウイルスの影響でいろいろイベント中止で、桜祭りもしょっちゅういろんなところで中止らしいんで、昨日もね、門前仲町の大横が夜行ったんだけど、まあ提灯とかないしね、ちょっと普段とは様相が違うし、てかそもそもライトアップしてないから真っ暗で夜は何も見えない。昼見るしかないんだろうね、もうね、今年はね。大横が、あ、でも今年はちょっとやっぱ桜少し中心に撮ってみるかな。大横がちょっと暗い、大横がとか、大横川もね、ずっと北上がってって菊川橋だっけ、墨田区のあたり、あそこら辺は結構ね、ライトアップされてればだけど、すごい綺麗なんだよな。門前仲町も好きだけど、あっちの方は私はどっちかというと好きかもしれん。それでここずっと行って、あと、あ、そうだ、あそこも来たね、やっぱね、隅田川公園、
もうやっぱ上野公園か隅田川公園かってぐらいだからね、桜の時期は。今年はどんな感じだかね。一応なんか提灯だけはと思ってあるらしいけど、まあお店とかはないだろうし、どのぐらい人がいるんだろうか。でまあ例えばさっき夜の門前仲町の話したけど、先日日曜日かな、もう、ちょっと親子が行って見てたんだけど、親子は昼間やっぱり人がね、お祭りとかイベントみたいなことやってないけど、やっぱり桜見ちゃいけないってわけにいかないからね、道行く人がみんな桜見ながらお散歩してて、結構人だかりだったんだよ。だからひょっとしたら隅田川公園も結構人いるかな、そんな感じなのだ。まあわしのうだうだ話はここら辺にしとくか。どうしよう、それともなんか喋った方がいいかな、静かに映像だけ見る方がいいかな、どっちだろう。まあ、うなぎ川だから、これ何橋だ、万年橋。あ、ちょっとこっち側も綺麗だぞ、撮るか。よいしょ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 。あ、ちょっと橋に隠れちゃったけどね、綺麗だよね。今日は映ってるね、ガラス窓に。今日は反転、原産反転。どうだ、映ってるかな、映ってるかな、よくわかんないけど。そうか、これをこう切り替えればいいんだよな。うん、まあいいや、やり方わからん。だね、どっちかっていうと、おなぎ川は右岸左岸って言い方わかんねえか、南側の護岸の方がなんか咲いてる感じだね。こっち側は北側なんだけど、さっきほど咲いてないもんね。なんだろうね、やっぱり日が当たるのかね。まあ深川のあたりは結構川っぺりに植樹、桜がたくさん最近多い気がするけど、川ごとにやっぱね景色が違っててね、いいんだよね。わしはね、仙台ブリガーのね花いかだが結構実は好きでね、あそこね結構川がよどんでるっていうか、あまり流れてないのかね、散った後ね川にねたくさん花びらがね散ったまんまこう絨毯のようになるのよ。それ結構綺麗なんだよね。で、実言うと、おなぎ川は、なんか先日で何年か前の台風で、結構、枝が折れたんで、まあ折ったままじゃちょっとまずい。枯れちゃうからもしれないしね。ってことで、ちょっとね、切ったらしいんだよ。やっぱね、桜の木って、しだれ桜じゃないけど、長くなってる方が綺麗だよね。いや、ちょっとこれね、ここ少しね、うなぎ川はここ何年かはそれほど良くはないかもしれない。まあでも、それでもやっぱ綺麗だよね。ずっと桜、一面桜なんだからね。よいしょ。近すぎて逆に見えないな。こっち側いや。ちょっと船の後ろに行ってみようか。他のお客さんがいるね。あ、すいません、こっちの方がよく見えるね。どう綺麗でしょ、結構綺麗だよね。てかさっき見た同じ風景だけどね。何をした、これが高橋がそこだから、高橋前の水門だね。新うなぎ川水門って言うんだ。初めてだもん、知ったわ。まあ知る機会もあんまないよね。ほら、新うなぎ川水門。新ってことは、古いもんだな、きっとな。よくわからんけど。
水門でした。水門なんか見てもしょうがねえか、うん、まあでもたまにはこういうのも見る機会もなかなかないんじゃないかな。あ、将軍社、将軍社は地図作ってる会社ね。マップル、マップルちゃったっけ、まああの有名な将軍社です。将軍社のなんだっけな、制作チームかなんかの本拠地なんだよね、確かね、確かね、詳しく覚えてない万年橋、万年橋です。万年橋下から見てます。万年橋は、まあ、あの安藤博士だっけ、なんか浮世絵にもよく出てくるよ、川で、まあまあ名のある川だよね。はい、万年橋過ぎるとなんだ、次はどこだ、か、河口か、隅田川に戻ってきます。内部河川から隅田川に戻ります。川幅が広いからね、揺れるかもしれないな、ちょっと怖いな、せっかく買ったばっかの携帯落としたくないな、一回中入ろう。こっから、おお、結構お客さんいるね。芭蕉史跡展望庭園、まあ、他の有名な芭蕉像がいると。スカイツリーも見えてきたね、いいね。なんだろうね、実物は見えるんだけどね、カメラで、カメラ上で見ると画質があまり伴わないのかね、やっぱ見てもあんまりよく見えない、スカイツリー。これが何だろうな、なんかアップするときとか綺麗に映るそうな気はするけどね。アンテノール、あそこね、パン屋さん、パンの工場とかで結構ね、まあ直売店っていうのかな、なんか時間によっては安く買えたりする。美味しいよ、あそこのパンは、うん、隅田川に出ました。オレンジ色は信号橋。今、あ、清洲橋の下をまた戻ってくぐってます。清洲橋っていうのはさ、綺麗な橋だよね。まだなんか工事中みたいで夜のライトアップとか始まってないんだけど、ここら辺からだとさ、それこそこの間も書いたかな、あ、書いたじゃない、行ったかな、あの流路右側に見える、あ、見えてきたね、流路っていうホテル、ここら辺から見ると清洲橋とスカイツリーが一緒に映って綺麗なんだよね。夜なんかね、ちょっとね、デートにはいいよ、うん、前も言ったな、前も言ったことなんかも言っちゃダメだな、まあいいや、まあ、そこら辺はしょうがないね、何でもかんでも覚えてるわけないもんね、言っちゃうよね、同じこともあって。読売新聞、あれ読売新聞、あれが読売新聞だっけ、こっちさっき言ったとこは何新聞だったっけ、出向したとこは読売新聞じゃなくて朝日新聞だっけ、毎日だっけ、まあいいや、なんか昔の新聞社の前から出向してます。なんかさ、まだまだ慣れないんだけどさ、手ぶれは結構防止されるようになってきたかもしれないけど、なんつうの、カメラ撮りアングルとかこうなんかパッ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 とアングル変わったりして、もうちょっとゆっくり動かさないと目がチカチカしちゃうよとか、なんかみんなに言われるんだけど、まあ徐々に徐々に直していくってことで、そこら辺は面倒見てくださいなのだ。今からここが隅清洲橋でしょ、それで先
っきも言ったけど岩田さんです。岩田さん後ろから見た方が綺麗だよ。後ろから綺麗綺麗っていうか綺麗綺麗、あの広角というか広範囲で見えるから、うん。岩田さんはね、結構ね、船最近なんだ、もともとデザイナーか、なんか船のこととか川のこととかいろんなことに、ここら辺のことにいろいろ取り組んでる、しかも金儲けじゃなくボランティアでいろんなことをやってる人うまく言えねえなまあ私も結構一緒に遊んでもらってるんだけど、おこっち側も綺麗だぞ。なんだちょっと葉桜かね、これなんだっけ、 IBM かな、違ったかな、IBM の本社だと思ったな。早いね、やっぱりこっち側には日が当たるのがね、結構もう葉桜だよね。確かね、ここね、沿道のね、菜の花が綺麗でね、ピンクと黄色のね、バランスがね、すごい、ここは良かったと思ったけどな。あ、これね、春海橋だっけ？なんだっけな、橋の名前忘れたな。日本橋川の河口、ここが今、隅田川ね、ここまっすぐ行くとずっと日本橋川。ここに、日本橋川に向かって、日本橋川って結構また、ちょっと船の流通が盛んになってきたし、江戸時代は、ここの川を使って、いろんな物資を輸送してたんで、実はすごく大事な川なの。でそこに架かる一番目の橋ってこともあってか、なんかね、学術的にもね、なんか詳しくわかんないけどすごい橋らしいよ。でそれが最近ちょっとまた大きな船を通したりしようってことらしくて、つい先日ジャッキアップした。なんかいろいろね、なんだろうな、中国の日本橋近辺はね、船に関してはすごく積極的にいろんなことやってる感じがする。あれ、これまだ咲いてんの？これ確かね、寒桜だと思ったな。寒ピ桜か、河津桜か、なんかよくわからんけど、早咲きする桜ね。まだ咲いてんだね。結構桜やっぱあるね。あそこも桜だよね、あれね。ずっと回ると、あっち側はもうあれだね、なんだ、隅田川はこっちはね、これ二股に分かれるから、こっち側が忘れちゃった名前、晴海運河か、そうかな、晴海運河だな、確かな、晴海運河があって、でここが中央橋、真っ白い橋なんだけどね、夜になるとねライトアップされてね、真っ赤になって綺麗なんだよね、ここも橋も。あ、船頭というか田中さんです。今日はありがとうございます。船頭さんです。結構仲良くさせていただいてます。お、かっこいいね、いいね、ああいうの1台ぐらい欲しいね。でここがね佃島だね。佃島といえば大川端リバーシティ。あ、待てよ、なんかね、今ちょっと田中さんも他のガイドさん、他の人にね、説明してくるね。中央橋のね、この銅像、これね、見えないの、船からじゃないと。
あ、銅像自体見えるよ。だけど正面っていうか、あの銅像の顔が見えないの。みんなね、後ろからしか見えないし、かなり遠くからだとそれこそ望遠のカメラかなんかでも使わないと見えないの。わあ、見れたよ、すごいぜ。なかなかね、まあ興味ない人はどうでもいい話だけど、なかなか見える機会がないという銅像の顔でした。すごいね。まあここら辺からさ、豊洲、おお、ちょっと揺れてるね。ここら辺からさ、豊洲の方までさ、バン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 さ、ビルが建ってるけど、最初はやっぱここだったよね。佃なんかにこんな高層ビルが建ったんだっつって、みんな驚いたもんだよね。ここの桜もまあ、まあ綺麗なんだよね、結構ね。お、結構船揺れてるぞ。大丈夫か？大丈夫かっていうか、うん、なんか喋りながら映してからだんだん気持ち悪くなってきた。お、もう21分だったな。どうしよう、まだ撮るかな。まだ見る？飽きてきた？飽きない？まあ別にずっとカメラ持ってるいいだけだから、わしはどうでもいいんだけど。佃でしょ。でもなんか佃で折り返すってさっき田中さん言ってたからな、そろそろ戻るのかな。ここが佃でしょ。だからで住吉神社、もうちょっと先、あ、櫓のちょっと先あたりかな。あれ何橋なんだろう、佃大橋か。ん、なんかね、あそこら辺の櫓はよくテレビのなんだろう、ドラマの撮影とかよく使ってるよね。で、あそこに天丸、佃煮っていうのは佃で生まれたと言われてるからね。佃煮の名店が三軒。これわし目悪いからよく見えないんだよな。あ、天安だっけ。なんか天っていうのが2つぐらいあるでしょ。もう3軒ぐらいあったんだよ、佃煮屋さんが。なかなかね、どこも美味しいのだ。これピントブレた？まだ使い方がわからんな。これどうするんだ？ピントあったか？あったな。うん。カモじゃない、アヒル、わかんねえな。すごいな、さすが田中さん、屋形船の船長、いろいろ詳しくお客さんに説明してる。まあ自慢じゃないけど、私も探偵なんで、あのぐらいは喋れるけど、すごいね、やっぱり本業だからさすがだね。あそこのさ、なんか三角形の変な鉄で作った枠みたいなでしょ。あそこら辺がさ、日本のさ、日本じゃねえ、東京の水位のなんか基準かなんかになってんだよ。なんかちょっと
ちょっと忘れた。なんかね、ここら辺結構水位の基準になってるものが結構いくつかあるの。そこら辺のあの道っ端にもなんかあったしね。まあいいや、詳しいことは覚えてね。また今度はゆっくりちゃんと調べて動画で流します。お、黒い船が来たね。あれなんだろうね、普通に観光船かね。あ、これね、あれだよ、卑弥呼。卑弥呼じゃなかったかな。なんか2つあるんだよ。なんかね、松本零士さん、あのほら漫画家のあの人がデザインした船がね、こんな幾何学的なやつが 2種類あって、1つが卑弥呼、もう1種類が、もう1種類で、お前何だったかな、忘れたな。とりあえずね、松本零士デザインです。うん、30分ダラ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 船乗ってたらあんま面白くねえかなと思ったけど、結構喋ることあるね。さっき銅像の、中央橋の銅像の話したけど、あんまり見えなかったかな。今度はもうちょっとはっきり見えるかな。ビキニ撮ってたから、今度田中さんもあんまり撮ってくれないね、さすがに。うん、いいね。やっぱりさ、春先からねえ、夏ぐらいまで、夏秋ぐらいまで、なんか船旅ってのは風が心地よくていいよね。あ、そうだね、あのハルミンゴの方入ってきたね。これまっすぐ行くと、アルミ運河の生種倉庫もね、まあ倉庫屋さんだけど、地域では有名な会社だよね。永代橋から永代公園っていうんだっけ、そこら辺をずっと通ってるんだけど、そこら辺も桜、あ、咲いてるね。あんまりそうでもないか、こっち側だね、こっち側が咲いてる結構。うん、でさっきからあの船なんかちょっと気になってたりします。船、あの船ね、海洋大学にある、海洋大学って大学があるんですよ。昔商船大学となんか合併して海洋大学って名前に今なってるんだけど、そこの船、まあ、海洋大学だからね、船乗りになる人もいるんで船があるわけ。ただあれは今もうモニュメントみたいな感じになってて、昔はこれに天皇陛下が乗ったりして明治丸っていう船なんだけど運航してたんだけど、今はもうお役御免で海洋大学の敷地内にあります。敷地っていうのはね、本当に敷地なの。つまりね、土の上にもう埋まっちゃってんの。だからこれ船としてね、外に海、あの海に出る、海とか川とかに出ることはもう多分ないと思う。まあでも本当に歴史ある有名な船なんだよ。あれ、ここ何、護岸工事してんの。これがあれでしょ、なんだなんだ、どうなってるんだ、よくわからんぞ。まあいいや、後で田中さんに聞いてみよう。で、これが、これ左行くと
門前縄町。右に行くと月島だね。うん。あれ普段おかしいね。ここね、中之島って島なんだよ本来。だからこの島の左側のなんだろうな、石の塀みたいなとこ、あそこは川だったはずなんだけど。うん。変わっちゃったね。あ。なんか今日はいいルートだね。また珍しいの出てきたよ。これね、貯木場、いわゆる木場の貯木場です。木場なんだけど、どうなってるのかな。木場は新木場に移るわけでしょ。で、新木場で材木所の人なんか今仕事を営んでんだけど、貯木場は、当然木をたくさん扱うから必要なんだけど。貯木場の新木場の貯木場の他にもう一箇所貯木場があるの。まあ僕らが勝手に使えるわけじゃなくて、多分新木場の方々がここにも木を置いてるっていうことなんだろうけど、何貯木場したかな、豊洲貯木場だったかな、名前忘れちゃったな。まあでもね、意外とね近いんだよここも。新木場までそんな遠くないもん。だからそんなにねすごい離れてるところにあるって感じでもない。発音されてるね桜。いいね。あーすごいな、これどこまで行ってくれるんだろう。結構言ってくれるな。本当。あ、ぐるっと回るぞ。帰るのかな。あそこさ、なんで埋めちゃったの？あの中の橋の横の壁。まああそこちょっとね。あそこ川だったよね。なんか川、あっちの川だから、川だからあれ島なんでしょ？くっついちゃったら島じゃなくなっちゃうじゃん。本当だ。あれ昔川だったよ。うん。あれいつやっちゃったのあれ？俺らの許可も得ずに勝手にやりましたね。やりましたね。やってくれましたね。うん、俺はね。ちゃんと聞いてほしいね。これ島だったら面白かったんですよ。そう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 、岩田さんも怒ってますよ。島じゃなくなっちゃったぞ。でもねこの島ね本当面白いんだよ。このねあの何橋だっけ、この橋のたもとからしか行かれないの。みんなだから意外とここが島だって気づいてないの。だけどよくよく考えれば、まあ、みんな島の集まりなんだけど、向こう側もこう なんだろうな、門前仲町もある意味島とは言わないけどある。あでも本当は昔島だったからな、永代島って島だからな。島があって中之島があって、また晴海の方にも陸地があって、道路を車で走っちゃったりすると気がつかないけど、いろんな島とかちょっとしたちっちゃい陸地を橋とかでこうつないでるという、そういう感じなんだよね。塞いじゃったよ。これ後で田中さんじっくり聞かなきゃダメだな。ねえ、うん、バカじゃないのこれ。岩田さんがバカとか言ってますよ。どうしますねえ、確かにね、本当ね美味しかったよね。でこれねでも一周回れないんだよこの島確か。そうそう、一周回れない。あ、半分までしか回れなくて、半分からなんかまた戻るしかないの。うん、味があったよね。多分そういうことでしょうな。それしか考えられないよね。今あそこがだからもう真ん前がね越中島だな。うん、まあ越中島っていう地名、越中島ってぐらいだから、それこそここも昔は島だったのかね。うん、いいね、ああいうふうにベンチがたくさんあって
なんか年取ってからご夫婦がお散歩がてらちょっと疲れたねっつってベンチなんか座ったり、そんな光景だね。いいね、うん。でこっからベンチからさ見るとさ、真向かいがさあの佃のさリバーシティでさ桜なんかが綺麗に見えてさ、こんな感じいいよね。うん、あそこもちょっと枯れてるっていうか、まだ咲いてないっぽくてね、ここにねちょっとした桜がね、なんだろう、桜並木っていうかトンネルに近くなるのよ。だからね結構ね、ここねちょっとまだ早いのかな、もうちょっと経ってから来るとね、ここ結構楽しいよ、うん。そんな感じなのだ、なのだなのだ。今日は船楽しいね、うん、船楽しいぞなのだ。すごいね、36分だもん。もう今まで何が違わなかった、なんかあのイノシシの解体ショーかなんか撮ったの、あれが30分ぐらいだったな、新記録だな。まあ、なんか YouTube の動画は長い方がいいとか言われてるらしいんで、まあ、長い分でいいんだろうけど、でも1時間も2時間も見てても飽きちゃうよね。あ、カモメだ、カモメ、カモメ飛ぶ、カモメじゃないのかね、カモメ、カモメだろうな。でもここら辺で鳥っていうと、水鳥っていうとやっぱりゆりかもめだな。まあゆりかもめもカモメにしか、まあよくわからん。無糖ユニパックさん、ここね封筒の会社、多分日本で一番封筒のシェア大きい会社じゃないかな。最近抜かれたかな、よくわからん、詳しく知らん。でももうそろそろいいか、永代橋戻ってきました。あとも戻るだけだしね、桜もちょろちょろ咲いてるけど、さっきだいたい映したし、永代橋って、そう、次が、あ、でも本当あともうちょっとだね、次が旧隅田川大橋で、隅田川大橋から乗ったから、この次の橋だね、この次の橋で終わり。おお、あれもなかなか、なんだろうね、公園協会だっけ、なんかそこは2社ぐらいね、もう今は最近増えてきたけど、2社ぐらい隅田川を渡る船会社があったんだけど、そのうちの一つはさっきの卑弥呼とか龍馬とか、なんかちょっとね洒落た船たくさん作ってんだよ、うん。食べ放題、飲み放題だってよ。何が飲み放題なんだ、何料理かな、あ、なんか、なんかあったね、中華風の、中華風のハンバーガーかなんかの店だな、確か前行ったことあるよ、昔。亜州食堂だ、亜州食堂ね、担々麺名物、確かに辛い、意外と、意外とって言っちゃ失礼か、結構常連とか多いんだよね、もうここの担々麺じゃなきゃみたいな、
すごいね、やっぱなんだろうね、こう欠けてるんだね、この橋脚が欠けてるんじゃないか、こういう形なのか。なんだろうね、水力とか水圧とかの関係かね。なんかやっぱりあんまりまっすぐ立てない方が水の流れを逃がしたりとかするのかね。まあ、詳しいことは分かんないけど。おお、すごい揺れる、揺れる、怖いよ怖いよ、揺れてるよ。お、みんなで記念撮影だ。終点です、ね、この字型のビルでなんか使い勝手悪そうだけど、どうなんだろうね。 ここはもう、このビルはお手洗いとセブンイレブンしか使ったことないんだよ、わかんないけど。まあできた当初はちょっと変わった形で人気あったのかもしれないね。間もなく終点だそうです。じゃあ今日の動画もここら辺までってことでおしまい。これでいいのだ。